できます。豊原市営ゲームです。ファイナルトーナメントもいよいよ2回戦。残った4人の選手のうち、勝ち残るのは誰と誰？プレッシャー。耐久高いですね。ガンプ。ダメージはそこそこで済むはず。あ、プレッシャー、確か。PB 一個ずつ減るのかね、もしかして。豊原市はレベル59、PFE はレベル53、NHK 教室レベル50。まあいいや。あ、ギリギリ残った。これも砕ける鎧。ギガドレイン、いやまずいぞこれは。あ、これちょっと入れ替えましょう。ギガドレイン草タイプなのか。じゃあ基本入れ替えましょう。NHK 活に。回復系は結構嫌いですね。多分こいつ、放電でいいや。5だけ耐えるってね。まあ、あとは捨てって感じっすね。まあいいや。すごい傷、120だから、回復の薬、あと22個あるので回復使います。まあ、これは正義か。じゃあ、行け、ピカモドキ。噛み砕く。あ、守る。PB 自動的になくなる。特攻上がるのはきついぞ、結構。うん、よし。特攻は高いんですね。うんうん。
まあ、ここ今、豊原市に入れ替えて、ここでまあ、勝負つけたいですオーラグルム。いいっすね。じゃあ、いや、いっちゃいもんいらないかな。じゃあ。第2ヒョンはレベル54。っていうか、それ。